それどうした、それがお前の限界か。大口を叩いた割には大したことがないな。ガム、いや、まだこれからだ。制限時間もまだ残っているしな。おう、まだ転がすか。だが、完成せねば我の不戦勝だぞ。わかっておるのか。わかってるさ。待っているのも暇だ。ならばこの造形をもっと整えてやるのもまた一興というもの。諦めたか。まさか崩さないよう慎重に転がしているだけだ。というのか、まったく若さというものは。待てというように。なんだ。いやいや、年甲斐もなく暑くなってしまったが、たかが雪遊びで張り合うなど、時期が過ぎた。だいたい、こんなことで勝ったところでなんだというのだ。お前もそう思うだろ？なあ！そうかもしれないな。そうだろう、そうだろう。ま、ここは、お互い楽しんだということで、引き分けにしようではないか。そんな都合のいい話があるかよ。おお、今だ。
おい。なんだ、お前も人のことを言えぬではないか。力を使っただろう。明らかにイカ様じゃねえか。何のことだ、分からぬな。先ほど言ったように勝敗などどちらでもいいのだがな。しかし負けたままというのもかわいそうだな。よし、次は雪合戦とやらで勝負しようではないか。別に構わないが、今度はズルしないでくれよ。わかっておる。で、我は最初からズルなどしておらぬ。卑怯な誘導呪文をするでない。そういうつもりじゃなかったんだが。